はい、ということで皆さんお疲れちゃんでございます。ラバルルでございます。はい、ということで本日もですね、こちら、堀さんのですねトラコンを使いまして、検証動画ですね、トラックドライバー、私が一番最初に、任天堂スイッチでプレイしました、こちらのトラックドライバースティーム版ですね。はい、こちらの方がハンコン使えるかどうかの検証動画やっていきたいと思います。でこれ前にもやったんですけど、トラックドライバー自体が、モザのハンコン対応してないんですよ。っていうかハンコンがですね、なぜかプレイステーションじゃないと対応してないっていうのがあって、はい、なぜかスティームだとハンコンが使えないというところで、まあちょっと私まだ試してすらいません。はい、なので、ちょっとね試していきたいなと。多分ダメだと思うんですけどね、これオプションからボタンありやってですね、これなんでパソコンなのにね、対応してませんね。これ対応してるときは、もうここでいけちゃうんですよ。もう入ってるんですよ、デフォで。なぜか。これ左切っても、いや、ダメですね。ワンチャンスイッチでいけたりするかな。無理っすね。はい。無理でございます。で、多分なんですけど、これ、あれなんですよね。この、エリコンだったら多分いけるんですよ。ちょっとエリコン繋いでみましょう。せーの、ファイルダーオン。あ、いけましたね。何なんでしょうね、これ。なんか絶対これハンコン使えた方が絶対面白いはずなのに、なぜかトラックドライバーはハンコン対応してないんですよ。ただ、プレイステーションでは G29 とか、ファナティックとか、いけるんですよ、これ。アップデートで対応するって、もう3年ぐらい前に言ってたのに、まだやってくんないんですよ、これ。どういうことですの？ね、どういうことですの。あ、懐かしい。これハンコン対応したらさ、 Steam でもさ、これまた全クリしたいんですよ、俺ね、やりたい。あ、懐かしい。できますよ皆さん、これで。全然今ハンコン関係ないですけどね。あ、懐かしい。あ、懐かしい。親父トラックダイバーへようこそ。あー、いいですね。ちょっと久しぶりにやってみましょうか。絶対叩かなきゃダメ。こちらの顔を立てると思って、これなんかあれですよ、手伝いに行くんですよね、確か。はい。LB でハンドルを開く。ああ、はいはいはい。はいはいはい。どこ行くんだ、これ。あ、懐かしい。めっちゃ懐かしいやん。ここですね。あ、着きましたね。はいはい、右パネルで車両の操作確認。はいはいはい、なる。はいはいはい。あー懐かしい。あー懐かしい。あー懐かしい。あ、これ左だったっけ。これ思うんすけど、あ、違う違う、右でしたね。渡る？渡んないか、俺。あー、なるほどね。押し込みで変わるんすね、確か。懐かしい。こっちか。はいはいはい。行きなさいよ。いや、行きますよ。あ、なるほど。渡ろうとしてたのね。大丈夫？ダッチラムみたいな。じゃあ、先行かさせていただきます。あれですよね、視点をさ、どこで戻すんだっけ。手動ギア、はいはいはい。これあれだね。あ、はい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 。あ、あったあったあった。懐かしい。その調子、次は駐車しているトレーラーを探して、トラックに接続しますと。はいはいはい。スイッチで。これどこまで行けばいいんだっけ。あ、
OK、あ、出ましたね。うまい。よし、次にトレーラーを、ウェスターハーフェン。あー、懐かしいウェスターハーフェン。ウェスターハーフェン。言えてないけど。ウェスターハーフェン行きましょう。あ、どっちだっけ？こっちか。ウェスターハーフェンです。あれ、ちょっと待って、これどこ、あ、ちょ、ちょっと待ってください。出口間違ってんじゃないの？こっちっすよ。皆さん今 Steam でやってますけども、この初心者私があの YouTube をですね、本当にあのやり始めの時に一番最初に始めたゲームがこちらでございます。はい、ただ今思い出しましたけど、 AI が頭悪いんですよ。これ見てみてください。これ事故ってますよね。まあ、こういう渋滞がめちゃめちゃ起きるっていうね。なのでちゃんと割り切って抜かしてパッシングしていかなければならないと。でデイビッドなんだっけ、デイビッドなんとかっていう、デイビッドリーだっけのやつは同行法を全部破っていかないとタイムが間に合わないっていうミッションありましたよね。でもなんかちょっとあれですね、マップがアップデートしたからか分かりませんけど、ちょっと変わった感じがする。あ、懐かしい。あー、でもやっぱハンコンでやりてえなー。これはハンコンでやったら楽しいのにな。操作性はね、全然パッド最適化されてるんですよ。スイッチでも俺パッドでやってたんで、プロコンでやってたんで全然いいんすけど、ただやっぱりね、せっかくハンコンできるね、プレイステーションで対応できてるんであれば Steam でも対応できると思うんすよ。それをなぜかアップデートでやるやる言うてんのに、もう3年もやってないと。いや、いいゲームだと思うんだけどな。なんかプレイステーション用わざわざ G29 つけてやりたいな。それはそれで絶対面白いと思うんですよね。ああ、懐かしい。この信号ありましたね。何回止まったことか。ニット帽かぶったおっちゃんのとこ行くんですよね。で、なんか最後船かなんかをね、 お父さんの形見とかいう船を運びましたよね。これ懐かしい。いやー、そっから3年ですよ皆さん。3年も経ってまた私がトラックドライバーに、しかもスティーム版に戻ってきたと、前戻ってきたと、堀さんのハンコンが使えるかどうかの検証動画でございますけどもね。いやー、いいですな。ちょっと風邪気味で声をやられてますけども、はい、これ今から海沿いかなんかに確かね降りてくんっすよこれ。あー、このあれっすね、トラックのボーっていうエキゾストーンも懐かしい。まあまあスイッチ版で私最初やりましたけど、なんでしょう、グラフィックがこう PC だからといって綺麗になったかって言われるとあんま変わらないっていうね。懐かしい。だからまあこれスイッチでやった方がいいよね。まあハンコン使うんだったらプレステ。わかんない。ああ、いいですね。降りてきましたね。懐かしい。これでもね、ほんとストーリー仕立てですげえいいゲームなんですよこれ。クエストをさ、こなしていくっていう
結構トラックシミュレーターではね珍しいゲームなんで、はい、ぜひ皆さんね興味ある方はもうパッドでまあ、プレイステーションだったらね G29 とか使えますけど、パッドで全然いいと思いますんで、うん、パッドでもね十分楽しめる。ここは荷下ろし席なんですよね、確かチョコレートかなんかを最後ここに運んできましたね、チョコレート。よく覚えてるね、俺もね、チョコレートを運んできた船。港ですね、これ。あそこで、船のお仕事を取り出すですね。で、今回はこっちと。はい、チュートリアルなんで、ここを右折して、入っていくと。ウェスターハーベン。来ましたね。懐かしい。あー、懐かしいっすね。来ましたよ、と。はい。で、これあれなんですよ、確か。これで行けたんだっけかな。なんかね、左右あるんですよこれ。あ、これはでもこれどっていうか。はいはいはい、緑になりましたね。 OK、 弱い。青風にして、はい、 OK、 はい、これね前後があるんですよ確か、最初の報酬だよ。 OK、ふむふむ、簡単だ。次は、ゲーム内メニューを開いてスキル画面かパッシブ画面に移行する。はい、はいはいはい、これですね。はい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 、親父スキル、はいはいはい、いろいろこう選んでいけると。はいですね、はい、OK、 OK、 これでいいですね。ああ楽しかった。次は何と満タンにしなければならないということでね、次はこれで満タンにして、このクエストを進めていって、いろんなどんどんとストーリーが進んでいくというゲームになっておりますので、はいはい、ということで次はガソリンスタンドに向かっていくというところで、まあパッと見マンなんですけど、これもねトラックはいろんなトラックありますので、はい、こちらの方使いながらやっていくということになっております。はい、ということで今回はですね、こちらちょっとトラックドライバー自体がPC 版だとハンコン対応してないってこともあり、ちょっと残念ながら堀さんのハンコンも使えなかったですけども、まあ予想通りということで、はい、まあちょっといろんなねトラックゲーム検証やっていきたいなと思いますんで、あ、動いちゃってる、ちょっと待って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 、なんかありましたよね、俺前もなんかこれやった気がする。はい、ということで、まあパッドでね楽しめるんで、すごくトラックドライバー自体はいいゲームだと思いますんで、ぜひ興味ある方ね、概要欄にリンク貼っておきますんで踏んでいただけたらなと思います。はい、でまあスノーランナーとかその他のゲームもちょっと試しにやっていきたいなと思いますんで、皆さん引き続きですね、こちらの検証動画楽しみにしていただけたらなと思います。はい、それでは皆さん、こちらの動画参考になった方はぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。ということで、また引き続きやっていきたいなと思いますんで、皆さん次の動画でお会いいたしましょう。じゃあみんな愛してるぜ。